歌舞伎町は何度か来たことある。でもまさかゴジラに触れるなんて知らなかった。2015にできた東宝のビルの屋上で叫ぶ実寸大のゴジラヘッド。僕ちょっと高所恐怖症でちびるかもしれないんですけど、ビルの8階ホテルのロビーに佇む彼は情勢的に人間とはあまり会えてないらしい。新宿を見下ろす巨大な怪獣は近くから見るとさらにリアリティがあって、なんと面白いことに、ゴジラの後ろにこの穴に手を入れると何か起こるかも。でももっと大きな声で吠える時も1日に何度かあって、声と一緒に口からの気持ちいい水も浴びることができる。ゴジラも泣かないで、君は一人じゃない。今日もご視聴ありがとうございました。